ということでございますけれども、番外編、何の番外編なのか、なんで続けて突然始まったんだと思ってるかもしれませんけれども、終わったんじゃないのか。はい、ですね、はい、1月28日、16時5分に配信されましたフラッシュのネット版ですね、はい、に小室さんの記事がなんと載りまして、ありがとうございます。何やらかしたんですか。何もやらかさないですよ、はい、あ、そうですか、はい、じゃあまあフラッシュによりますとというところで、そのネタをですね、はい、今日は話していきたいと思います。小室由里のネットでウィークエンダー番外編、はい、AV 業界の裏話はてなってついてますけれども、どういうきっかけでこの記事は出たんですか。まあ書いてありますけど、はい、うん、そうなんです。本当にこの女子アナの草加千穂さんと長年の知り合いで、はい、ちょっとインタビューさせてもらえませんみたいな、改めてちょっとお話聞きたいんですけど、はい、って連絡が来て、はい、そこからですね、うん、なるほど、うん、美女は友達ってこれコーナーなんですかね。なんか決まった連載されてるってことですね。そうです。でそこに我らが小室由里さんが美女として、美女枠ですよね。美女枠ですね、美女枠です、間違いない美女枠です、はい、で参加されたということです、はい、じゃあどんなことが書いてあるんでしょうか。はい、1990年代一世を風靡した元セクシー女優の小室由里さん、草加アナウンサーのお話として、小室さんの存在を知ったのは1990年代中盤にテレビのワイドショーの密着取材を見たとき、真剣に撮影に臨む小室さんの姿を見て、セクシー女優さんのお仕事は肉体労働で大変なのだなという感想を持ちましたと、うん、覚えてますこの密着取材と。覚えてます。あ、これは覚えてる。これを見たっていう人結構多かった、うん、あ、そうですか、うんうん、あれですよね、いわゆる AV の撮影現場の密着ドキュメンタリーってことですよね。そうです、現場にも来たし、うん、はい、現場に行くシーンだから、自宅から現場に行くみたいなところも密着したはず、はいはいはい、うん、まあ、1日を追うみたいな感じなんですかね、まあ、そんな感じ、うん、はい、でそういうことがあった後、まあ、数年後のある日、友人から、まあ、草加アナウンサーが友達から食事に誘われてお店に行くと、驚いたことにそこに小室さんが同席されていましたと、うん、その時はさすがセクシー女優、透明感のある妖艶な女性という印象を受けましたと。第一印象、はい、はい、どうですか感想。いや、女性から第一印象をこう聞くって、うん、あんまり経験がなくて、あ、そう思われてたんだっていうのは、うん、私、うん、妖艶なの？分かんない、自分じゃ分かんないですよ。まあね、食事の席なんでね、なんかそういうムードがどこかしこにあったのかもしれないですけどね、うんうんうん、はい、で続けていきましょうか、はい、今回初めて、まあ、今回の取材でですね、うん、なぜ AV のお仕事を選ばれたのか詳しく伺うことができました、うん、神奈川出身の小室さんは松田聖子さんに憧れるアイドル志望の女子高生でした、はい、うん、あれなんですよね、あの私と小室さんが今これやってるきっかけも出身地が近いっていうところでつながってるんですよね。そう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 、うん、あの私の兄が出ている高校の卒業生、うん、そう、はい、そう OB で、そう OB で、うん、実は私の実家から歩いて10分ぐらいのところにあるんですけどね。近い近い、高校、はい、まあ、そこの出身だということで、まあこういう番組が生まれるきっかけになったんですけれども、うん、まあ、続けていきましょう。18歳の時に池袋でスカウトされた、うん、はい、池袋ってポイントですよね、なんかね、今でこそメジャーな土地にはなってると思うんですけど、うんうん、当時は池袋、うんうん、あんなど田舎って言われてました、うん、当時は新宿、はい、渋谷がこうスカウトのメッカだったので、うん、あと原宿とかね、そうそうそう、はい、なんで池袋で、うん、っていうのがよく言われました、ね、はい、なるほど。そして誘わスカウトされて事務所に行ってみると、うちはアダルトもやっているよと、うん、はっきり言われた、うん、でその時の社長は AV 業界創世期のキャスティング王だったと、はい、まだ今みたいにもう AV 業界がたくさん会社ない時代ですもんね、まだね。
そうですね、うん、AV 業界って1981年に発足を、うん、まあ、なんか立ち上げたわけじゃないんですけど、はい、その辺からこう AV ビデオ、まあ、うん、アダルトビデオというものができた時の女の子を入れる会社の社長さんだったんです、うん、はい、この人しかやってなかったんですそう、はい、この人にしか頼ることができなくて、王もクソもないっていう、ワンアンドオンリーって、はいはい、オンリーワンオンリーワンだったんですね、はい、まあお友達も社長さんも名前はね、まあここでは伏せますけれども、うん、はい、そして、やっぱりグラビアというかアイドル志望ですからね、小室さんは、はい、じゃあとりあえずグラビアをやってみようか、うん、でも聖子ちゃんみたいに木漏れ日の中で可愛い服を着て撮るのは無理だよと、うん、多少の露出はあるよと言われたと、うんうん、まあ今でもグラビアアイドル結構露出しますからね。そうですよね、うん、多少じゃない多少じゃない多少じゃない、はい、まあ、雑誌にもねいろいろな系統がありますからね、うん、はい、続けていきましょう。そしてデビューしました、うん、でグラビアは水着やランジェリーでの撮影となりました、うん、当時これは下着ではなく衣装なのだと考えた、うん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 、でも今水着でのグラビアとか下着でのグラビアとか珍しくなくないですか。珍しくないけど、うん、そのやっぱり何も経験がない女性が肌の露出度の高い水着とかランジェリーの撮影ってやっぱり恥ずかしいし、はいはい、うん、まあそりゃそうですよね、うん、ね、だから下着っていうと、うん、こう見せちゃいけないものみたいなイメージですよ、はい、もうイメージの問題です、はいはいはい、だけどこれがランジェリーになると衣装になるっていう、うん、なるほどね、衣装になる不思議なもんですよ、うん、はい、思い込み、うんうん、はい、まああの今でこそね、あの着エロブームとかいうのがあってものすごい肌の露出の多いのが出てきてますけど、うん、この当時はまだね。そうですね、うんうん、水着ぐらいはあったのかな。水着も、ね、下着もあったけど、うん、そこをやりたいかって言われたら、うん、決してねプラス思考でやろうやりたいやりたいじゃなかったので。なるほど、うん、わかりました。続けていきましょう。これね何ポイントだと思うんですよね。何シュガーなど、はい、うん、当時よくお仕事していた雑誌名に由来しお菓子系アイドルと呼ばれて人気を博し、二十歳の時にはセブ島で撮影した初写真集が出版、はい、シュガー、うん、今の人たちわからないかもしれないですけど、私当時あのグラビアのビデオとか DVD とかを売る仕事をしていたので。ああそうなんだ、はい、よく知ってますシュガー。シュガーとか、うん、ボムとかウォーとか、うん、クリームとかね。そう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 それそれクリームとかシュガーっていう名前なんでお菓子系っていうんですよね。そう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 、はい、うん、うん、そうそう、そこによく出てた、うん、そのお菓子系の中でもシュガーって一番売れてた雑誌ですから、うん、そこでフィーチャーされていたっていうことは相当人気あったってことですよねやっぱり、うんうんうん、いやこれ見てすごいなと思いました、うんうん、はい、続けていきましょう、カメラの前に立つことに慣れてきた頃、AV 女優は選ばれた子しかできないと言われ自分はどうなのだろうと考え始めた、うん、まあ、この頃から AV やってみようよっていう声がかかるようになったってことですかね。なってましたね。もう、うんうん、まあ、事務所としてもやっぱり、はい、どこが一番稼ぎどころかっていうと、うん、当然肌の露出が高ければ高いほどお金に変わっていくので、うん、はいはい、最終的には AV 出てほしいっていうのはあったので、うん、はい、こうね、なんていうのエデュケーションですよ、それこそ AV 女優になるための、ね、学びをね、うん、こうコツコツ事務所としてやってたっていう。まあね、うん、大人の都合といいますか、まあ、シュガーとか多分グラビアで特集されたところで多分20万とかそれぐらいですよねギャラが、うんうん、で初写真集出版されましたって言ってももうこの頃写真集って相当売れなくなってきてる頃なんですよね。そう、うん、まだギリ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 成立してたっていう感じですかね。はい、うん、まあ、今でもねなんか宮崎美子さんがグラビアを出したとか言って話題になってますけど、むしろそっちの方が売れるんじゃないか。そうなんですよそうなんです、話題性ですよね、うん、はい、まあ、そんなのがあって
続けていきますと、3ヶ月間協議を続けた結果、ビジネスとして考えなさいという社長の一言が最後には決め手になりましたと。はい、うん、ビジネスとして考えなさい、ちょっと業所帯にしちゃいましたけどすごい言葉ですよね、これ。よくこれを20歳そこそこの子に言うなって思う、今でも思う、うんうん、ビジネスっていう言葉それすらわからないのに、はい、うん、でもそのただ出るっていうのと、うん、これを仕事とか、うん、自分の将来を変える一歩になるっていう、うん、そういうところまで含めて考えなさいよ、うん、なるほど、うん、っていう意味合いはあったんじゃないかと、うん、まあ、やっぱりやってみないと何にもわからないみたいなところもあったんですかね、小室さんとしては。そうだな、うん、まあ、性格的に、うん、嫌だったらやめればいいっていうなるほどはい、なるほどですね、はい、そしてこの業所帯ビジネスとして考えなさいを受けてセクシー女優小室友里が誕生と、はい、1996年から99年までの3年間で43本の作品に出演、はい、で当時はセクシー女優を3年も続けたらモンスタークラス、うん、トータルの出演料として約4000万円の報酬を受けたと、うんうん、はい、まあこれもうちょっと前の AV 創世記、先ほど言われてた81年にできて80年代ぐらいだと、もう本当に限られた人たちしかいないんですよね、うんうん、もう本当に有名な小林ひとみとか早川まなみとか、うん、そういう人たちしかいなくて、である程度人数がわっと増えてきた中で3年間やるっていうのは確かに、うん、この時期だとほとんどいなかったかもしれないですね。いないですね、うん、いなかったですよね、うんうん、はい、で1999年にセクシー女優を引退、うん、その後は舞台女優や歌手ライターなどとして活動、そして昨年からはライバーとして毎日発信を続けていると、はい、うん、まあ17ですね。そうです、うん、今日もなんかここに来るまでの車の中で配信やってたみたいな、バレてる、なんか食べながらバレてたいや何で来るのかなと思って見てましたけどね、バレてました、はい、で、最後に文章がね、元 AV というキャリアがあるからこそ伝えられることがあるんです、うん、メディアからの性情報はすごく歪曲されていて、悩みを持っている方がたくさんいます。業界に関わった人間として AV の悪影響を正していきたいと考えています、うん、ということですけど、はい、この辺本音ですか。いや本音本音本音、うん、あのね、正す、まあ、表現としてはこう悪影響を正すっていうふうになってますけど、うん、その持ち合う持ち合っていう言葉あるじゃないですか、はい、AV をビジネスとしてやってる人たちが、うん、いや AV はフィクションですからって言っちゃダメだと思うんですよ、うん、なるほど、うん、はい、そうだってそこに、うん、曲がりなりにも夢を抱いてお金を払ってる人たちがいるわけでしょ、うん、まあ最近は無料のストリーミングで見てる人の方が多い気もしますけどね、うん、はい、それが、うん、いやこんな本当にないよって分かってたとしても、うん、こう 0.0 コマ1ミリの夢を買ってるわけですよ、うん、彼らはそこを中の人間が、はい、いやあれは嘘だからって一言で言ってしまうのはちょっと違うんじゃないかなって個人的には思ってて、やっぱり役割がある、はい、そこはエンタメとして演じきる、うんうん、でそこの外の人間が、うん、いや実は AV ってこういうふうに見るんですよと、うんうん、あくまでもエンターテインメントなんで、これは、うん、あのそのまんま日常生活に持ち込んじゃダメですよっていう役割はあるんじゃないかなって、うん、もしかしたらちょっとオールドタイプの考えかもしれないんですけど、ちなみに今はスタンスとしては AV 業界の人としてなのか、うん、元 AV 業界だけど今は外の人としてお話しされているのとどっちですか、うん、後者です。後者ですよね、うんうん、なるほど、うんうんうん、だからはい、一線は返してるつもりです、うん、あの AV のことフィクションだよって、まあ、私も近い業界にいたんで大体分かってるつもりなんですけど、うん、あの、まあ、特にこの辺の時代からかな、すごいびっくりするんですけど、うん、言っちゃっていいのかな、うんうん、言ってみよう。あのお口でするっていうのあるじゃないですか。はいはいはい、
完全に AV の影響ですよね、あれ。 AV の影響です。 AV が出てくるまであんな行為普通に行われてないですもんね。こう大々的にやっぱり特殊な世界ですよね、あれ。それがフォーカスされたのは、AV の影響ですね、ですよね。あとガンシャもそうですよ。あ、そうですね言っちゃった。いいのかな、分かんないけど、はい、あとお願いします、はい、そうですよね、あれは、その終わった瞬間がわからないというので、じゃあそれを表現するために何で表すのかっていうのを考えた現場スタッフが、じゃあ外に出してみたらいいんじゃないかって始めて、最初はそのお腹のあたりにこう出して終わってたのが、だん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 胸になり、顔になり、頭のてっぺんになりみたいなおかしなことになってたっていう。そうね、まあ、あと最近で言うと、やたらと生、中出しっていうのが多いじゃないですか。多いですね。あれ社会的に与える悪影響すごく大きいですよね。大きいと思いますよ、それがフィクションだって分かってたとしても、認識してないところでやっぱりその情報って残るので、ちょっとぐらいだったら大丈夫だろうとか、これをされることで女の子が喜ぶかもしれないって思うこともアウトだと思う。思うんですかね、喜ぶかもしれないっていうのは。分かんないけど、ちょっとこれ聞いてみようかな今度イジナーで聞いてみようかないや、喜ぶかもしれないとは思わないですけどね。あとね、ちょっとこれ違うかもしれないんですけど、先日ちょっとコンドームについて私アンケートを取った時に、その結果の中で、つけないことが愛情表現って思ってる方が全体の 15% ぐらいいて、あのアンケート私も答えましたけど、ありがとうございます15% もそんな人いたんですか。いたの、びっくりした。はあ、びっくりしたわ、あれは。そうですか、その、まあ、本当に1名だと思うんだけど、お一人の中には、生の自分を受け入れてほしい、これどういうこと、どういうことって思いながら、生の自分って単なる精子じゃんって話ですけどねそういうね、その性の知識とは違うところの認識があるのは、やっぱり性の知識が足りないことと、若干ながらでも AV 業界の情報に何か問題があるのではないかと思いますけどね。まあね、せっかくこういう番組もスタートしたんで、ぜひね、こういうのどんどんやっていっていただきたいなと思いますけどね。本当、これはね、声を大にして言い続けていかなきゃいけないなと思ってます、あのフィクションですよ、本当に本当にあの素人さんとか極上素人とかマジックミラー号とかいろいろ出てますけど後々でこの女優誰だとかネットで調べてみてくださいね。必ず女優名出てきますからね。極上素人じゃない、はい、極上女優ですよそれは、はい、みんな騙されないように気をつけてください、はい、それを分かった上で楽しむっていうのが大人のたしなみだと思います、はい、自分がね、何に興奮しても構わないですけど、構わない、それ構わない、はい、それを一般の世界に持ってきて人に強要するのはアウトですからね。思ったの、はい、思ったの、何が強要かも分かってないかもしれない、そのアンケートの結果から見ると、なるほどね。まあちょっと驚きだなというところまで来ましたけれども、こういうところもね、時々今後深掘りしていきながらですね、皆さんにお伝えしていけたらいいんじゃないかなと思っております、では番外編、小室さん、今日もまとめていただきましょう。2回目のまとめですね今日はえ、これをまとめるの、はい、はいセクシー女優から始まりましたこの小室入り人生でございますが、私の人生の目標は一生小室入りとして表舞台に立ち続けることだと思います、そのためには AV 業界の間違った情報をしっかりと、間違わない情報としてお伝えしていきたいと思っております。以上、頑張っていきましょう。以上です、はい、今日もどうもありがとうございました。ありがとうございます